はい、朝の予告通り、ちょっと午前中のエントリーをして、今、含み益が5000円をちょっと超えたところなんで、まあまあ、こんなところでいいかなと思って、利確をする直前なんですけども、一応ですね、私、今回、リスクリワードを弱気に取ってるんですよ。あ、ちょっと5000円切っちゃったな。決済しますね、すいません。5600円の利確をして、まだちょっと伸びる余地があるかもしれませんけども、ちょっと今ね、リスクリワード結構弱気でした。というのがね、これ、なんか全体的には下がってるんですよ。瞬間的なこれ値上がりとも思いますし、かと思ったら右肩上がりの2点底とも考えられる。2点底ならこれから上昇の運気が高まってきてどんどん上がっていくとは思うんですよね。まあでもちょっと午前中というかそろそろ、別の用事もあるんでもういいかあの放置で午前中にね5000円ぐらい、利確できればもう十分かなというふうなね、逃げ腰が出てしまいまして今利確してしまいました。また改めてね仕切り直していこうかと思いますけども、まあ今朝の見立てはまあそれで良かったのかなというところです。今朝の見立てはその通り実現して、特に、運の要素もなく、まあ思った通りになったなっていうすごく綺麗な例だったと思います。ただこっから全体的なトレンドがね売りなんで、維持しておく勇気はなかったかなというところですね。という形でリスクリワードはかなり弱気で取っていました。今回はちょっとね例外的に1対1のリスクワードでビビってんじゃないかなみたいなところですけど、ビビってます、だって見てらっしゃる方に目を張って損したら意味がないですからね。やっぱりマイペースを壊さないっていうのは非常に放送しながら難しいんですけども、まあ、マイペースでなんとかやってきたかなってことですよね。じゃあ一旦失礼します。